さあやってまいりましょうか。バイオハザード8。前回はね、とレッスン長を倒しまして、いうと新パート突入ということで、で今回のパートではですね、この赤い屋根のお家に向かうということなんですけど、当然ながらそうですよね、ストレートに行けるわけではないですよね。で前回ねドミトリスクを倒したのはいいものの、なんとね、あら村人出てきてるけどお亡くなりになってるっていう感じですね。うん、前回パートではね、なんと娘のローズがバラバラになっているというですね、あの事実があったということなんですね。はい。で、その指針術を知った、イーサが娘を、取り戻すために、これから残り3体の、貴族たちをフルボッコにしていくという、そういうところでございますね。で、今日の実況のお供は、こっち行くのか。行けない。あれ？どこ行ったんだろう。今日の実況のお供はですね、アイスコーヒーと、それから、バリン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 。アイスコーヒーと、それからドーナツでございます。はい。冷える夜なんですけどね。5月に入ってまだまだ夜が寒いっていうところなんですけどね。お、ハンドガンあった。いいね。あれ？ちょっと待って。動けない、動けない。冷える夜ではあるんですが、喉をね、潤していかないと、なかなかうまく喋れないっていうことなんで、どんどんやっていきます。しょう。お、煙の、お、こっちが開いてなかったんですね。さっきからね、音がね、バルバンバンバン鳴ってんだよね。どこかにやっぱり、狼男ちゃんたちがいるってことなんですかね。開ける。チキ。さすがにクソ垂らしてないか。ん？あ、あれが流れてる。お、こっちも行けそうですね。ここはなんかいる。あー、こっちをガッと開けて。たら、いましたね。いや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 、どうやって取り出したなんだ。ほいほい、オッケー、はい、楽勝。なんか初期の頃めちゃめちゃ銃弾打ち込みまくった記憶があるけど、ここはなんかあれですね。あれ、ああ倒したやつが出てきたってヤギちゃん。ここ戻ってきた感じですかね。未だにね、地図を全然覚えきれてないっていうね。あ、こっちか。こっち。で、アイテムを拾うと。拾いたい、拾いたい。で、進んでいくというところなんですけど。あ、これは死体か。うん、オッケー。アイテムじゃないんかい。ここは何もないのか。なるほどね。ちなみに地図をパッと見たときに、青色はもう全部アイテム取りました。赤色はまだ何も、何か残ってますっていうものですね。何かで動かせそうだ。じゃあドミトリスクの時に並んちゃってね。無理。こっち進んでいくと、ここが特に何もないかな。ここが開けれそうにないですね。Do not enter.よし。ほい。800。お金が随分ね、溜まったんでね、ちょっとね、実はアイテムをいろいろと取ったりとかしてました。はい。で、調べる。なんだ。窓の外を見ろ。窓の外を見ろ。07。08。04。こういうことか。なるほど。07、違う。07、04。あ、逆から言った方が早かった。08ですね。あと。ほう。コルトガバメントですね。なるほど。で、
ャッキフリップ。ふんふん。じゃあ、コルトガーメントどうなんだろう。調べる。あー、威力上がるね。なるほどね。で、連射速度、まあ、相談数がちょっと下がるけど、なるほど。じゃあ、10発撃ち切ってしまって、で、変えましょうか。っていうところですね。だから、こっちにチェンジと。0708。なるほど。こう見たらあったってことね。ここ他何かある。もう全部取り切ったって感じですね。OK、じゃあ行きましょう。一匹、二匹、三匹。嬉しいな。OK。おやべ。アイテム変える。ああ、3体来てるな。ショートカット、音入れ替えて。おお、イランダメージを食らってしまったな。前回含まいか。ああ、溶け方が結晶化した頭蓋骨。ああ、ここでショットガンを使うっていうのはなんか非常にもったいない気がしたけど、まあいっか。体力はレッドポーションってとこですよね。うん、まあ仕方ないね。やっちまったもんはやっちまったで仕方ない。ここら辺は何もアイテムない。あれでもあるな。なんだろう。なんか上に落ちてるとか。これ。あ、落ちてきた。なるほど。おお、使った分が返ってきた。いい感じ。向こうから施錠されているようだ。うんうん。じゃあ戻っていきましょうか。はい。じゃあ、あ、だよね。何？なんか上に乗ってたパターンのやつか。なるほどね、なるほどね。え、じゃあいる？ふっと振り返ったらいる？なんだ、脅かし要素か。なるほどね。いいね。こっちは地図。こっちは特に何もなさげですかね。ニンニクがあるってことは、あいつら入ってこれないとかないかな。だったらね、すごいね、落ち着きポイントなんだけど、窓からグワーってくるでしょあいつら。それが結構怖かったりするんだよね。お邪魔しまーす。あ、さすがに冷めてるだよね。うん、ここはここなんかあるね。ここはなんかありそうだけど、マザーミランだ。あれでも特に、あーあった、しゃる。あー、場所か。オッケー。ん？あ、豚か。豚ちゃんか。ごめん。ごめんなさい。なんかすげえ悪いことした。やべえな。豚やっちまった。これ豚とか魚とかいるけど、こいつら一体何なんだろう。何ができるやつなのかな。お母様が寝てらっしゃった。で、ここもなんか上とかある。あれ？でもなんかアイテムがあるっていう表示なんだけど、特にアイテムはないのかな？じゃあ、鍵外そう。あ、で、これでさっきの場所戻ってくるから、じゃあ、ジャッキまたくぐるのめんどくさいんで、こっち行きましょう。ジャッキはくぐらない。で、こっちとかは特に何もなしなので、どうしよっかな。あいつめんどくさいしな。一発でやっちまうか。性能があんまり良くないね。もうちょっとここら辺もね、うまくできたらいいなとは思うんだけど。
近くにいた、やべ。なんかね、もうね、全部クリアした友達がいるんですよ。そしたら今回弾の節約が結構キーポイントになるっていうことをね、話をしてたんでね、あんまりこういうとこで無駄弾とかを打つのは良くないのかなって思ったりするんですけど、まあ僕はまあ初プレイなんでね、そんなことあんまり気にしてはられないかなとは思って向こうから成長されていると思いますんで、まあ、ここでね、なんかね、ちょっとね、ごっついのとか来たら、そこはもう痛み無視していこうかなと思ったりするんですけど、ごっついの来て、振りじゃないっすよ。ちょっと待って待って待って。え？何あいつ？ごつくない？いやいや、走ってくるし。どうしよう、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 どうしよう。何あいつ、何あいつ？え？逃げて、逃げて、燃えかけてくる。逃げて追いかけてくる。ずっと追いかけてきてるね。やばくない？やばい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 。やばいよね。あいつやばくない？あんなのとやりたくないよ。何あいつ、どっか行ったよね。走り抜ける。うわ、来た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 。ほっ、甘い甘い、俺が甘かった。くそ、逃げろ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 。パイプをすぐに設置しておくべきだった。これはどっち行ったらいい。どっち行ったらいい。なんか、え、なにこれ、こいつ何、よくわかんない、よくわかんないけど、とりあえずマザーミランダの鍵っぽいのがある。ほい、開ける開ける開ける。違う、そういうの、違う、鍵穴が合わない、鍵穴が合わない。やばいやばい、もう一回、もう一回チャレンジ、もう一回チャレンジ。ドミトリス、違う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 、早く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 、絶望しようか。ほい、急げ、行って行って、登れ登れ。さあどこ行った、さあどこに行った。あれ、登ったら消えた、そういう仕組み。これ降りたらまた現れてくるとか。いってえ、マジか、めちゃくちゃやられたな。ここに行ったらいいってことだね。オッケーオッケー。じゃあサクッと行っちゃいましょう。ニワトリ、ニワトリとか、なんかあれ、もしかして豚打ってさ、豚肉にできたから、鳥打ったら鶏肉になるとかかな。そんな単純な仕組みなのかな、わかんないけど。結晶の塊、ほっ、あ、やっぱり鳥の生肉だ。これとか集めるって何か意味あるのかな。ただね、玉がしょぼい。なんか玉作れっかな。玉は、あー、なるほどね。ガンパウダー2つにスクラップ A で薬液か。19発。で、これはガンパウダーとスクラップ B。で、スクラップ A とスクラップ B ということか。これスクラップ A 使わなくちゃいけないっていうのがなかなかね、痛いところだね。まあ、もうちょっとこうボス戦の前とかそういうところで貯めておくようにしましょう。ということで、たどり着いた。赤い屋根のところ入って、なんか誰かいるとかそういうオチはない。なんかクリスとかいない。施錠されてんのかい。なんか、柱じゃない、はしごがあったからそこ登っていこうか。電子パイプ。これを伝っていくなんて感じだね。特にこっち。
地に何かあるわけでもなさげだから、うん、じゃあ中入りましょうか。ほい。え、ちょっと待って、ワンワン見てない。入るわ、びっくりした。ほら、ほら、ほい、ほい、ほい、オッケー。7発使わないたいな。さっき、まあワン、え、あー、なるほどね。ちょっとお楽しみ中だったってことね。どんな顔してんのかな。顔半分が床にめり込んでる系女子でしたね。はい、じゃあ開けましょう。あ、ハートが今使った分が返ってきたっていうね、あれですね。調べる。2月1日ミランダ様にヤギを2頭献上。2月3日、ミランダ様に毛織物を献上、不正された薬品と器具を数日以内に用意するよう言われる。何に使われるのだろうか。2月8日、ミランダ様からの連絡なし、やけに家畜どもが騒がしい。2月9日、夜明け前、剣の品を岩の教会まで届けるよう言われる。そこで私は恐ろしいものを見た。そこには4人の貴族様と見知らぬ赤子を抱くミランダ様がいた。ミランダ様が何かつぶやき、そっとその子の顔に触れた。すると何ということだ。見る間に赤子の体が白く結晶のように変わっていくではないか。そしてその結晶、ああ、私は思わず尋ねた。一体なぜこんなことを。ミランダ様は微笑み言った。この子は選ばれし子、いかなる姿になろうとやがて元に戻ると。そして貴族たちが結晶を一つ授かり、さ、ああ、あれか、フリスクか。私はミランダ様への礼儀も忘れ、その後も逃げ出した。恐ろしい。一体あの子は何なのだ。私の子です。返してください、今すぐ。じゃあじゃあじゃあ、もう、あ、何、装飾の鍵と部品を組み合わせた。 Damn it. Better see the Duke again. なんかワンオンって聞こえたね。私欲の鍵が手に入ったと。ああ、この方だったのね。すげえ美人だけど、タイプではないからいいかな。で、この家は終わりということなので、行きましょうか。鍵を外す。外します。じゃあ、手に入れるもの手に入れましたので、まあ、デュークの元に戻っていきましょうか。デュークなんか喋ってくれるかな。ただいまー、お久しぶりです。お、なんか始まった。 How was it? どうです？ Did you learn 何か分かりましたか？ I found these feathers. Now tell me how to fix this like you said you would. Settle down. First you must use that key and collect all of your little roses flasks. Where are the rest of them? これはどこにある？ There are 4 in total. You have the one, and the other lords have the rest. Lords? まあ半分ピンとか持ってるでしょうね。Mother Miranda is the cold, calculating ruler of this village. Four lords serve under. The first you've already met, the Lady Dimitrescu. The second lives deep in a valley of mist, the dollmaker, Donna Beneviento. None of her playmates have ever come back from that dank old estate. 3人目、4人目倒せないってなるじゃん。The third is Moreau, a being of twisted flesh that lives in the reservoir past the windmills. It is said that he is not the only monster that lives in those waters. The fourth and most dangerous is Heisenberg. He works in his factory on the village outskirts. And the project. Let's just say parts of the human imagination are better left alone.ドミトレスク倒し、何これ、なんかね、移動させたいけど、なんかうまく移動させたくないんだよね。何であんたそんなこと全部知ってんのっていうね。ラスムスじゃない実は、どうもなんかね。私を倒すためにあなたに武器を差し入れる。この人生意味がないものだから、さっさと終わらせてくれないみたいな、ね。はいはいはい。Why are you doing all this? Why, it's all part of our first class customer service. Please do come again soon.
さっきね、始める前にちょっと物整理とかをするときに、ああ、yes, I have you. Find some quality ingredients and bring them to me. 食材調達。ほう。ああ、thank you. ほう。なるほど。あ、売らなきゃよかった。Carry on.あれ、鶏の生肉って俺持ってなかったっけ？あれ？あ、こっち使ったからか。なるほどね。あ、じゃあ戻って使った方が良かったかもしれないね。なるほど。体力の上限がアップする。ガード時に受けるダメージが減少する。体力の上限がわずかに上昇する。あー、魚の生肉3つ持ってたのに使っちゃった。ミスったなー。歩行時。なるほど。大きく減少する。あー、いいなー。どうしよっかなー。でも。なるほどな、そういうことか。しまったら永続効果っていうのも大きいね。まあ、ちょっとずつ貯めときましょうかね。あれ Don't let up yet. その調子ですぞ。なるほど、了解、理解しました。で、結晶の塊と、結晶か、それから希望、これって何かと組み合わせられるのかな。組み合わせ可能ってことはあれだね。じゃあやっぱまだ売らない方が良さ OK ですね。はい。 And buy it I will.購入するアイテムは特に、あ、そうそう、売るんだ売るんだ。This is all an investment, Ethan. これは売りますと。うん、だってめちゃコルトガバメントめちゃめちゃあれだね。フルオートのトリガーを引き続けることで連射。あ、そうなんだ。集団との戦闘に優れるって。へえ。まあこれはとりあえず。I suppose you'd call this a farewell to arms. なんか今回ってアイテムなかったんじゃなかった他にも。じゃあもうこれあげちゃおう。こんなことします。で、装填速度はまあそんなにかな。冷射速度は安。あ、この2つ安いね。安いし。やっちゃおう。What? おや？あ、It's fine. ちょちょ、待って。え、何？故障させてとかやめてよ。マジで。Thank you for your patronage. じゃあもうちょっとだけ進めますか。なんか屋敷に行くって書いてあったから、屋敷のこっちだける。あって、屋敷の手前まで行ってみましょうか。で、屋敷に入ったところくらいでセーブできるポイントがあったら、そこで終了という感じですね。で、多分、どうなんだろうな、ないから出てこない。お墓、骸骨、お指しゃぶり。いやー、雰囲気出てきましたね。あ、そっか、人形使いか。俺、人形一番怖いんだよね。お化けとかも全然もう、怖いとかないんですけど。うわー、マジか、無縁墓地。いやー、言葉出ないな、マジで怖いな。進んでいってなんか、あ、やっぱりなんか今回崩れる演出多いっすね。コーヒー飲む。Ethan. え？もう幻覚見てんじゃん。Come with me. お、何？ There's something I have to tell you. Me? いい話。What's going on? あ、走れなくなった。いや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 、木の枝すり抜けたで今。どうなってるどうなってる。こっちはいける？いけない。Rose feels different. Ethan, you have to fix her. 力持ちやね。What the hell is this? こっちもいけない。あ、なんかここなんか屋敷とかクリアしたらなんかいけそうな雰囲気ない？いけそうだよね、赤いのとかね。蜂蜜と。レモン、甘いレモンの匂い。Everyone leaves me. みんないなくなる。どうするさ。まずあなたがいなくなってるからね。でも俺未だにおかしいなって思うのは、一発目撃たれたじゃんミア。一発目撃たれた時にミアそのままなんか平気そうに立ってたんですよ。あれってシチュエーション的にありえないなって個人的には思うんですよね。っていうことを考えると、あのミアって、まあ、特異機に感染してるっていうことがあるのかもしれないですけど。ベネビエント急
9歳か。87年から96年、9歳ですね。うん、Am I losing it? っていうのを考えると、なんか、は?ここでは使えない。思い出を捧げよう。え?なんかここまでに手に入れるもんあった。え?なんかない?思い出を捧げよう。どういうこと?え?ちょっと待って。何もないし。あれ?ちょっと待って。ああ、武器構えられた。あ、写真?もしかして。あ、入れれた。やっぱり。なんで入れるっていうのがわかるんだろうね。絶対入れたくないもん。帰ってこなくなるじゃん。What's going on? どういうことだ?うん。めちゃめちゃ気になる。やだ、怖っ。人形出てくるでしょ。怖すぎるよね。うわー、長そうなエレベーター。うん、あーもう嫌やわー。なんもないんかい。これあれだね、バイオ4だったら上からどんどんね、ガナードが落ちてくるやつだよ。いやーもうこれどっち巻いてるっていうのが嫌だな。どっちかから何かが出てくるっていうのがもうすげえ嫌なんだよね。こっちかよ、しかも。怖っ、怖っ。ズームしょぼ。行こう。滝。すごっ。ベネビエントで。ベネビエントっていう名前が何だったっけ。レベナント。バイオリベ2に出てくるレベナントみたいな感じがして嫌なんだよね。なんとかんととかってさ、なんか名前がつくとさ、まあ、まずはやっぱりね、ぐちゃぐちゃな感じがするよね。ああ、あった。これ撃ったところで何なんだろうね。何もその出てこない。あ、別になんか見えるかもしれないか。やっぱりね、館に来たらね、周辺を探すっていうのは、まあ、鉄板ですよね。何にも本当にないね。よし、行くか。では行きましょう。お邪魔します。